メック加藤です。クアラルンプール空港に来てます。フィリピンのエンジェルズと書いてアンヘルスという街に、行ってみます。ボーボーバーガーはい、どうも、タツヤンです。よろしくお願いします。はい、行ってきます。はい、タイ知りたいアンヘルス、タイ知りたいアンヘルス、バグった。スワナプールから、3時間10分ぐらい、あ、車かけて、近いもそもダメな、空港、評判の悪い空港、評判の悪い空港と呼ばれてるマニラ二ノ井駅のインターナショナルエアポート、ターミナル1。ターミナル1が一番最悪です。そうですね。だそうです。そこに着きました。はい。編集長の、指令により、タクシーが どれだけぼったけるのか、調査から始めます。早速900ペソってたかられましたけど、パサイまで普通やったら100ペソですね。撮影中もこれはちょっと手放せません。自己責任ってことで、はい、距離が多いんで。で本当はあのタクシーで移動とかバスで移動危ないんですけど、編集長の指令によりバスでアンヘレスまで行くというすごい無謀な旅に出るんで、スリに注意して行きたいと思います。エドサー、パサイシティ。We are going to take a bus, five-star bus, to Anhela City. You take the driver, it's a meter. Okay. Okay. So, actually, thank you. Thank you. この黄色いタクシーは安全。まあ、その分ちょっと割高になってるから、ね、必ずドアをロックすることです。あの止まってる時に外から本当にあの泥棒がドア開けてくる。なんと初めてですよ、バスの。フィリピン1年半住んでたの。フィリピンに来た最初に言われたのが、フィリピンで絶対公共交通機関ね、バスとか電車には乗るなと。なぜならばスリがいっぱいいる、危ない。ここからバス乗ります。5スターバス、タクシーでここまで464ペソでした。 お釣りはタクシーは出す気全くないんで、小銭を用意しておいてください。フィリピンのタクシーは基本お釣り返しません。ぼったくりはぼったくりですけど、まあ700とか行ってきたやつよりはマシってことですね。そうそうそう。あ、これ動画、はい、動画からんで、もしかしたらもうすられてるかもしれない。すでにちょっと一回確認した方がいいよ。すごいですよ、もう6時にバス停をスタートして、あのもう2時間経ってんのに、この位置もしかもあの設定温度13度とかやばすぎやし、風邪ひく。毛布とダウンジャケットもう貸してください。3時間15分かかって、着きました。韓国人が多いらしいんで。フィリピン時間9時20分、腹減った、まだ飯食ってない。じゃあコリアンバーベキュー食べたいです、編集長。とりあえずここからアンヘレスまで移動しましょう、はい、ね、はい、行きましょう。あれもうアンヘレスじゃないの？ダウ。あ、違うんだ。あの、近く、アンヘレスの近く。そうなんや。サディクライマー、フリーマン、適当な挨拶なフリーマン、オーデーオーナイト。
フリーマン、頭がちょっと弱いフリーマン。この先反省機内は後悔とか反省しないが、理想だけは持ってたいフリーマン、何にも持っていないフリーマン。朝かで放たれな俺の言葉がまた放たれた、ちょっと叩かれたいショイと M。 よよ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 よい子で何気ない日常、この先にどんな夢でもある限り、のんびりたっぷりギャンブリンする、ロンリーロンリーチャップリン、今日もブリンブリンショーアップ、せず無賃無賃乗車しない BTS 対すんで4年じゃまだまだ新人です。はい、ということで、着きました、アンヘリスのウォーキングストリートです。フィールズアベニューこんな感じで陽気な白人も絡んできます。はい、はい、こいつ一緒に撮影します。韓国料理が多いですね。韓国ジャパン、やっぱり韓国人が多いですね。やっぱすごい危険危険という感じなのには、僕が感じるのは今のところは全然平和なんじゃないかなっていう感じなんですけど、どうなんですか。いや、やっぱり危ないです。やっぱり危ない、結構ね、デンジャラス、気をつけましょう。 Should I go now? Sure, sure, no problem. I love Japan. ちょっとバーホッピングしてみますか。はい、ね、まあ、取材です、あくまでも。あくまでも取材なので、そこのところよろしくお願いします。はい、いろいろ突撃取材、はい、行ってみましょう。行きましょう、レッツゴー。いや、でも韓国人めっちゃ多いな。それはもう、コリアンタウン。やっぱり意外にバクラ、やっぱ多いですね、バクラ。レディーボーイです。レディーボーイのフィリピン版はバクラって言うんですけど。じゃあ中入ってみないと、どんな子を踊ってるか分かんないですね。うん、ありがとうございます。さすがタズヤン、といったところでしょうか。まあ、これは彼は男の子だと思うんですけどね。ここは多分男の子のバーだと思うんですよね。シースター。本日の1軒目、クラブアトランティス、アトランティス5号バーミナルです。はい、てか、まあ、ほとんど5号バー。そう、じゃあ入ってみましょう。入ってみましょう。エルポートロっていうバーが大きい。何があったもん。 Hi Jennifer. Hello, I'm Jennifer. How old are you? 23. Almost 24. Where from? Somewhere. Yeah. And you have baby? Yeah. お兄さん、お兄さん、お兄さん、あーちょっとあれ、あ、ショータイム、勉強、あーさらに燃えてきた。I miss her。 ベロ中心見るって甘い、どんだけついてないって。これは両一で気に入ったバクラ、あのレディーボーイですね。すごいフェーバーする気満々やったんですけど、時すでに遅しで、なんとファラン白人の男性がフェーバーしました。しかものみならずディープキスしてるシーンまで見せつけられてしまって、
もうショック。ブロークンハーティーです。ちょっと筋トレして腕立てして一人で出ますけど。嘘つけ。